ツフォーカス。はい、コックスボディダンパーセッティングドバイ D-TECH のご紹介です。マスターワンのですね、上野さんに紹介していただきたいと思います、はい。こちらはですね、今このボディの後ろの中の部分に入ってるんですけれども、ボディダンパーなんですよね。そうですね、はい、はい、ボディダンパーと言いまして、はい、どういったものなんですか。はい、まさしく名前の通り、車のボディに取り付けるショックアブソーバーです、はい。車が、走走行中に受ける振動を、はい、全てこの前後2本の、ダンパーによってその振動を吸収してあげるという、はい、商品ですね、はいはい。これ車各車種に、しっかりとセッティングされたものを組み込むんですね。そうですね、各車種にセッティングされたものを、はい、取り付けることによって、はい、ワンランク上の乗り心地が得られるという商品ですね。オーナーでしたら10メートルも走ればゴロゴロ感、タイヤが走るゴロゴロ感っていうのが、ね、はいはい、取り除かれるので、はい、すごくすぐに分かります。はい、で D-TECH さんでこれを取り付けしていただけるという形なんですね。はい、はい、分かりました。はい、それではですね、このコックスボディダンパーがどのぐらい振動や何か抑えるのかっていうのをちょっとこれ実験する、こういうものがあったんでやってみたいと思います。これボディダンパーがついてない状態、はい、これですね、これちょっと一回鳴らしてみます。いて、結構手に振動が、これ手きますね、これ振動すごいきます。でこれをですね、このダンパーがついてる方、これでやってみたいと思います。いきます。これどうですか。全然痛くないです。でも音が違いますよね。じゃあ足立くん、ちょっと足立くん、はい、この違いです。これとこれだけ違います。はい、コックスボディダンパーセッティングドバイ D-TECH の紹介でした。